ものが最近あるの？ティーサイダー。おにぎり来た。これを今日のご飯 No. Yeah. おしゃれ。美味しい。ちゃんぽんどこの食べ物？多分ね、長崎だと長崎。煮込みうめ。美味しい。ちくわがさ入ってくるんですよ。シンプルちゃんぽん。シンプルちゃんぽん。これシンプルだ。なんでおにぎりが出てきたのかちょっとまだ分かってないけど。ちゃんぽんに餃子とか入ってくる。ラーメン屋の餃子みたいな感じで。おにぎり食べたいかなと思って。いろいろとおにぎり。これまだ完成してないわ。そうなん。もう飲んでるだけど。完成してないとな。Wow, what is that? Ice? ちょっとまだ凍ってないの。うるさいの。氷ってそうそうそう。砕いた氷。これでこれ。Oh. うん。これをこれを入れる。こういう予定だった。待ってよ。ほほら。ら。あ、美味しい。美味しいよね。うん。ありそうでなかった。Yeah, because he's getting cold. 陶芸家でして、そうですね、トラックでここ系サインに作ってるので、それを作ってそうしてるものと、まあ廊下でも置いといていただけるので、お水やりとかも強い。花って感じですよね。そうですね。いろんなタッチ作られるんですよ。主役で色がつい
ベリーチーズケーキ2つとカスタード1つ。ありがとうございます。はい、
walnut cakes refrigerator 1 week. Okay, Yeah. sounds good. But everything is okay. If you're eating it tomorrow, it's okay.
Voila. 氷入れて、そう What is that? いい顔。すっごい梅の匂い。いいね。めっちゃ美味しい。肉じゃが。うん、梅。梅とふりかけた。上手。美味しい。